こんにちは。こんにちは。アグラチャンネルです。アグラチャンネル。もうなんかだんだんなんかなぜかこの2人の漫談がいつの間にかなんかあの定着しちゃってるんですけど、やっぱまあどうしても知人ネタになっちゃうと思うんですけど、まあ、宇佐美さん最近なんかなんかこの1週間なんか面白いことありましたか？この1週間ってまあとりあえず今日から花粉症がすごくて、うん、ちょっと鼻水が止まんないっていうのをなんかね、しかも今年ねちょっと冬になってからね、やっぱ鼻毛抜くのが趣味になってたから、なおさら粘膜痛んでるっぽくて、ね、鼻水が例年よりもすごくっていうのが、ね、そこが最近の最大の悩みですね。まああとはね、まあ、スマップかな。まあやっぱ昨日ですね。あのこの収録してたの昨日の夜にあのフジテレビスマップの冒頭で謝罪して、でちょっと見逃したんで今ちょっと V をちょっとちらっと見たんですけど、まあ改めて私も昨日今2回目見たんですけど。いやなんかすごいね、あの会見何言ってるかよく分かんなかったよね、まあ、何言ってるか分かんないね。一応ねその後のこれ解散取り消しなのかなと思いつつ、なんかよくなんかメッセージがバチッと伝わってこないのもあったし、まあ、あとなんか本当にあの、まあ、ネット上で話題になってたらしいんですけど、黒ネクタイでね、あの木村さん以外は黒ネクタイで、なんかもう完全に謝罪モードで、なんじゃこらっていうね。しかも立ち位置もほら中居君が真ん中にいたのに、あのね、木村さんが真ん中にいるみたいな、なんかそういうそのこれも何なんだろうみたいな、なんか、ね、なんか感想ありますか？なんかね、昨日ちょうどサウナに行った時に、ええ、スマップ途中から見てて、うん、サウナの中の人と盛り上がったんだけど、うん、これって本当にいい終わり方なのみたいな。あ、結局その権力者に握りつぶされた感あるよねっていうので、うん、なんかちょっと歯切れ悪いかなと思ってるんですけどね、うん、いや本当ね、今回、まあ、昨日あの、もうアゴラご覧の方多く見てると思うんですけど、あのうちの池田がですね、あの日本のサラリーマンはスマップであるっていうあのタイトル書いて、まあ要はなかなかずっと終身雇用的に囲い込むというこの、まあまあ、まあ日本社会の典型だ的な形であの書いてたんですけど、まあなかなかあの視点もなかなか面白くて、まあ、実際言える部分もあるなと思ったんですけど、あの記事ご覧になりました？いや見た見た。でもなんかあれだよね、これもさ、キムタクが出てればさ、うんうん、5人スマップ丸々出てればさ、あ、ネット上話題になってた。結構勢力になったと思う、ね、そうだよね、うん、工藤静香と求めて、あの嫁ブロックがここで発動されたって今話題 の、 あの独立を止める奥さんが嫁ブロックって流行ってるんですけど、早速そう工藤静香に嫁ブロックされたっていうなんかじゃないかっていう、なんか早速話題になったんですけど、工藤静香はなんでブロックしたの？あの、まあ2人が結婚した時に、要はほら当時やっぱ人気ナンバーワンアイドルだった、うん、まあ、ジャニーズ事務所ってね、なかなかスターが結婚するとなかなか許されない部分があったんだけど、まあ、それをあのジャニーさんがとかジャニーさんかメリーさんがどっちか忘れちゃったけど許してくれたっていうような経緯があって、まあ、ある種義理を果たす的なというストーリーが、まあ、なぜか風説されて、まあ、スポーツ新聞のこの政局記事化というか、なんかちょっと事務所に乗っかったスポーツ新聞の報道では、まあ、なんかそんな感じで話が流れてましたね。なんかね、でまあ、これでやっぱ一番得したのはあのジャニーさんだよね。ジャニーさん一族だよね。ジャニーさん一族だね。逆らってはいけないっていうのがやっぱみんなもうこれ認識したよね。うん、恐ろしい、ね。怖いな。これさ、仮にさ、スマップが独立してりゃさ、そのなんか今度なんかカトゥーンからもさ、うん、なんか抜けたりする人とかさ、なんかすでに抜けた人が集まってさ、第二ジャニーズみたいなのできて面白かったよね。山口組じゃないけどさ、うん、なんかこう骨肉の争いじゃないけど。いや本当なんかね、そういう意味ではもっとやっぱり、まあ結局芸能界もまさに日本の雇用社会と一緒で、本当にあの雇用慣行としてでやっぱり流動化してないですよね、本当に。で、まあ、まさに池田さんが言ってたように、まさにあのかもう事務所のカルテルというか独立したやつは使うな的な、まあ、これもカルテルといえばカルテルみたいなもんなんでね、なんかこれなんか終わっちゃうのも、でしかもフジテレビもなんかすごい、なんか解散しないでほしいっていう、なんかやたらにコメントをカーッと流してるって、なんかあれもなんか、そういう意味じゃね、やっぱね、我らがね、ハロープロジェクトは健全ですよ。おお、ちゃんとね、あの卒業生を送り出すっていう文化が、ね、根付いてますからね。まあ、女性っていうのはあるんだけどね、結婚とかっていうのでどうしても抜けるってはあるんだけど、やっぱりね、ああなってほしくないからね、ジャニーズみたいに。確かに新陳代謝ってやっぱり、まあ、AKB もそうだし、あの、まあ、ハロプロなんか早くからね、新陳代謝ってすごい流れをすごい作ってるね。世代交代はきちんと、まあ、ジャニーズの場合はグループで世代交代っていう概念があるんだろうけど、にしてはやっぱり大きな枠で言えば基本的路線はね、同じ路線で変わらない。そう、ずっと同じメンバーで続くからね。だからそういう意味ではやっぱりそこら辺があの、まあ、やっぱまあジャニーズ事務所っても今年40年ぐらいなのかな、あれ。
だから、うん、まあやっぱそこは古き良き、その古き良きって言ってるんだけど、まあ昔ながらの観光なんだ。しかし続くんですかね、なんかあんだけ揉めた後に5人仲良くとは無理だよね、うん、まあ難しい考えやね、うん、もう仲良くなんか憔悴しきってるやんかな、表情みたいなね、なんかね、ちょっとこれ考えるとこの先あのこのまま行くのかどうか、まあ、あとはまあなんとなくその、まあ、パラリンピックのなんかキャンペーンやったりとか、まあ、やっぱちょっとスポンサーとかの事情もすごい大きかった、スポンサーとテレビ局の事情も大きかったと思うので、まあ、そういう意味じゃ、まあ、なんか今回無理やりそのある種事務所とグループの独立4人、うん、まあ、多分飯島さんも含めて、うん、もう ここで手打ちしましょうっていう風に周りから説得が多分相当入ったんじゃないかなとは思うんですよね。三田さん的にはどうなってほしかったんですか、うん、まあ、やっぱり独立してするならそれでもうここで、まあ、うまく綺麗にお別れして、でジャニーズってネットに出てきてないんで、うん、ネットも含めて新しい飯島さんのところにはすごいデジタル的な新しいその、まあ、エンターテインメントのキャンペーンをデジタルとリアルで、それ良かったですね、うん、小林幸子的な立ち位置になってみたいな、でもうちょっとあれおしゃれだ、小林さんはちょっと若干なんか際物っぽくなっちゃったけど、もう少し主流派のところ、主流派なんだけどネットもやるみたいな、うん、新しい僕ね売るプロモーションをやってくれたんじゃないか、やってほしかったなというちょっと期待が僕あったんですけど、残念ながら、うん、もうジャニーズのウェブ鎖国に、昔香取君が新選組の出た時に主演の近藤勇なのに関わらず主演のとこだけ顔写真がないっていうすごい現象が大河ドラマのホームページ、さすがに最近はトップページぐらいはジャニーズの所属のタレントさんもさすがにトップページぐらいは顔写真出すようになってるらしいんですけど、ウェブ鎖国も本当すごいので、ウェブにコンテンツを徹底的に出さないというね、まあ、これも少し僕、ちょっと風穴が開いたんじゃないかなと思って、ね。そういう旧メディアのなんかこう、うん、なんかまあ、権力なるものに、新メディアが負けた感はあるよね。うん、ああ、そこはちょっとね、なんか、ね。結構、日本社会は縮図になるかもね。縮、う、図、ん。こう、まあ、旧世代と新世代みたいな、うんうんうん、そういうのはあるのかもしれない。なんかちょっと本当ね、そういう意味じゃなんかスマップのね、もしメンバー4人出たら、ね、もう4人それぞれね独立って1人のタレントとして十分やってくる人たちだと思うので、すごく逆にそれだけ大きくなってもやっぱり手放してくれないっていうね、なんかこれもどうなんだろうと思います。本当にだから、まあ、ある種もしかしたら今回若い世代の受け止め方だとちょっとそうね、敗北感じゃないけど、まあ、俺らみたいにこう、うん、新聞会社で館長の恥パイあったら簡単に独立させてくれるんだけど、そのこと支援はないっていう逆に主流派主流派独立したら大変な できないんだなと思って、だからまあ本当ね、そういう意味ではやっぱり もっともっとやっぱりマジョリティのね主流派メインストリームでいう人たちでもっとそういう新陳代謝というかね、独立してもっと活性化するっていうのが、まあ、やっぱり今の日本社会のなんかこのどよんとしたどんよりした何か停滞感を象徴するような、うん、そうね、だから主流派独立できないから ねそう考えると、まあ恥パイも悪くない。まあ独立したときついけど。まあやっぱね、まあ恥パイも赤西君みたいに赤西君すいません。まあちょっとね、ジャニーズ事務所と恥パイだった人はちょっとまああっさりで、ね、もうなんかもう早く事務所にいる間がツイッター潰れたりとか、なんかかなりもうなんかちょっとやんちゃやってるんですけど、まあやっぱね、やっぱちょっと主流派から新しい動きがもっと出てほしいなと思って、まあそういう意味ではちょっとすごくもう政治の世界もだし、なんかあれすごくちょっと残念な感じが。いや主流派から変わ、なんか恥パイが世の中変えていこうっていうことで、まあ、うんうん、恥パイこそがやっぱり主流派になるべきなんですよ、ね、じゃあ赤西くん頑張ってください。いやそうそう、結果やっぱスマップより赤西くんっていう、赤西くん恥パイなのかな、恥パイだったのかな、何なんですかね、まあでも今やめたやつから新しく作ってほしい、ね、でも田口くんぐらいだったらさ、なんか戦ってくれそうな気がするじゃん、うん、今はおとなしくやめてる感じするけどさ、2、3年後ぐらいに、うんうん、だから赤西田口に期待っていうことで、うんうん、やっぱりまあね、マイノリティから新しい歴史が作られるということで、まあ、ちょっとスマップ4人が果たせなかった夢をですね、まあ、マイノリティの皆さん頑張って新しく作っていきましょう。そういうことでまたよろしくお願いします。よろしくお願いします。